なぜこの男は20万ドルを手に飛行機から飛び降り闇夜に消えたのか。1971年11月24日、感謝祭前や。シアトルへ向かう夜間飛行で事件は起きた。現金20万ドルとパラシュート4つ。彼は冷静に要求。乗客を解放後、闇夜へ消えた。9年後、コロンビア川の土手で一部の現金が発見された。しかし、クーパーの遺体は見つからなかった。彼は生きたのか、それとも自然の猛威に敗れたのか。DB クーパーの運命、あなたの推理は？